この後8時からはウェザーニュースライブサンシャインとなりますので、続いてのキャスターさんとクロストークを行いましょう。今日は青原桃子キャスターです。よろしくお願いします。皆さんおはようございます。この後8時からウェザーニュースライブサンシャインをお届けしていきます。休日の天気しっかりと確認した上で、ぜひ皆さん素敵な一日をお過ごしいただけたらと思います。この先の天気しっかりと見ていきましょう。よろしくお願いします。さあ3時間モーニングをお伝えしている中で、最後の最後に10月7日の、ゲーム配信告知をしてまして、はい、ふと気になったのですが、おもちゃんはゲームとかされますか？はい、私もあのまゆさんと同じくスイッチ持ってるんですよ。はい、ただあの家には置いてあるんですけれど、あんまり充電も多分なくなっちゃってますし、置きっぱなしでしばらくもう手つかずの状態です。一時期、スイカゲームをスイッチでやってたんですけど、スマホでもできるじゃないですか、ね、スマホにしちゃって、それこそ充電とかもやっぱ面倒だったり、あとはこうテレビにもつなげられると思うんですけれど、つなげ方とかもちょっとよく分かってないところがあって、一人でいる時とかはあの全くしなくなって、そうなんです。家族が来た時にたまにやっていたんですけれど、最近はもう本当に半年ぐらい手つかずですね。そのゲームスイッチを楽しんでた頃は何のソフトをしてました？なんかあの自分で買ったわけではなくって、いとこがくれたんですよね。なのですごくいろんな、もうそれこそあらゆるゲームが揃ってて、すでにダウンロードされてたの？ダウンロードすごいたくさん、あら、10個ぐらいあったんですけど、でもそれも全部見てなくて、今考えると何があったかなってちょっとまた忘れちゃってます。あ、じゃあ全部一通りやってみたとかもなく、なくスイカゲームだけやってそれ以外は全くやってないです。あ、全くやってないか。ねえ、私もポケモンはやって、それ以外はあんまりやっていなくて、充電がない状態、充電がない状態なんね。でもおすすめとかあったりするんですか？おすすめ、やっぱりポケモン、やっぱポケモン私もすっごくゲーム初心者で、それこそ幼少期というか昔はしてたとかありますか？やってました。 DS とか、もうバリバリやってました。あ、バリバリ DS 時代はマリオとかそういうの。そうです。私も DS もあったし、カセットも何個かあったんですけど、そんなゲームハマる気質じゃなかったです、多分。多分ね、ハマるとハマるけど、そんなにって感じで。そうなんですね。はい、だから多分私よりもゲームを好きな方に聞いた方がおすすめのソフトは出てくるかも。ね、私も全然スイッチはまだ初心者なので、全然あのボタンとかもまだちょっとよく分かってないんですよ。いろいろあるじゃないですか。私も前なんか、あ、なんかこのボタンいつ使うんだろうと思ってやったらスクリーンショットされましたみたいな。そう、なんかスクリーンショット機能もあるんですね。そうなんですよ。スマホみたいになんか写真を保存しましたみたいな、みたいなこれはそういうボタンだったのみたいなことがあったりとかして、いろいろ難しいね。私もゲームカセットって言ってたら、カセットじゃないみたいに今言い方はそんな感じで、はい、リノーさんも人生初のゲーム実況ということなので、はい、あのゲームがわからないですし、お楽しみいただければと思います。はい、雨の日はね、お家でゲームをするのも良さそうですけれども、あの関東も引き続き雨が降りやすくなります。はい、モーニングの時間帯はですね、かなり発達した積乱雲が発生しておりまして、雨が強く降っていたところもあったんですけれども、こちらの雲はもう海上へ離れていきました。はい、ただまだ引き続き太平洋側の地域中心に雨の降りやすい天気になりそうですね。はい、そうですね。関東ではこの先午前ほど雨が降りやすく、午後は次第に天気回復していきますけれども、まだ雨の、降るところはありそうですので、外出の際は折りたたみの傘などお持ちください。また北日本なども午前ほど、また朝早い時間ほど雨が降っていたところ多かったんですけれども、こちらでも、広く日中はお出かけ日和となりそうです。この先のお天気もしっかりと見ていきまして、また関東は気温なども、今日は昨日よりも
だいぶ下がるところがありますので、お出かけの際は気温もチェックをしていただいて、服装気をつけください。この先もしっかりと天気見ていきましょう。はい、じゃあこの後よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ここまで約3時間ウェザーニュースライブ3、モーニングお届けしてまいりました。この後もサンシャインでもしっかりと最新の気象情報をご確認の上、お過ごしいただければと思います。それではまた明日お会いしましょう。バイバイ。この後11時からはウェザーニュースライブコーヒータイムのお時間です。担当のキャスターさんお呼びしていきます。この後は大島里乃キャスターです。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。この後11時からウェザーニュースライブコーヒータイムを担当します大島里乃です。今日この後のお天気と週間のお天気ですね、お伝えしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、始まった時からすごくニヤニヤニコニコされていたので何かあったのかなと思って兄たちしちゃった、いやちょっと遅れちゃったと思って、そういうことだったんですね。しっかり話してたら気がついたらこんな時間になってて遅れちゃった。そういうことで何か感じたんですけれども、全然そんな待ってなかったので、しかもなんか椅子もなっちゃっていろいろああと思ったんですけど、はい。そしてこの先来週の月曜日ですね、リノンさんゲーム配信の予定があるということで、初の、しかも人生初のゲーム実況なんですよね。そうなんですよ。ゲーム実況でもしたことないよね。私もないですよ。大体の人が人生初な気がしなくもないんだけどでも初ってゲーム実況って見てる側としては本当に分かりやすくて面白いんですけれども、やる側って本当にこう難しそうだなって思うんですよ。そうだよね、なんかゲーム実況って大体がそのゲームが得意だったり好きな方、ね、やってる方がやるわけじゃない、その人生初のゲーム実況だし、なんなら人生初のゲームくらいのテンションあ、実況じゃなくて、ゲーム自体が結構人生初に近いので、柔らかい目で、温かい目が柔らかくて、なかなかそんな話見られないですよね。いや、そうそう、本当、やるゲームはね決まってます。言えないけどね、まだね。そう、楽しみなんですよね、はい、ぜひぜひ皆さんも楽しみにしていただきたいですし、私も気になりました。スタッフさんも気になっていらっしゃってたんですけれど、このお写真ってあ、どっから来たのか、だから気になりました。すごく好きです。インスタ、インスタ、あ、インスタグラムの方からなんです ね、 ね、使っていいかって言われたから、はい、本当にプライベートな感じのお写真だったので、あ、でも言われてみればインスタグラムで拝見したことあるような気がしてきました、全身で写っていたやつですよね。そうですよね。そこからやってこられたんですね。そう、引っ張ってきてくれたみたいで。そうなんですね。そうなんですよ。これ素敵ですよね。いや、なんかカチッとした、その洗剤は割とカチッとしてるじゃないじゃなくて、そのやっぱりゲーム実況はね、このリアルのウェザーニュースライブとはまた違う雰囲気でお届けしたいよねっていうのも話してて、なるほど。で、なんか若干そう、しかも前髪がある時のあるパターンでね、そうなの、そうなの、まあ、今後またどうなるか分かんないですけどはい、はい、ぜひこの先ね、月曜日のゲーム実況も、必ずご覧ください。ありがとうございます、そして今日のお天気ですけれども、今日は日本海側などで晴れているところが多くなっている一方で、関東周辺は曇りや雨の天気となっています。茨城県や千葉県などは、ざっと強まったりしたタイミングもありましたけれども、この時間帯も東京都心などでもしっかりと降っているところがあるようですし、茨城県内かなりどんよりとしていることがわかります、前線に近い関東ではこの先も雨が降るところありそうですし、その他東海エリアなども、この先午後ほど雨が降るところありそうですので、気をつけいただけたらと思います。また関東は天気に加えて気温なども注目ですよね。そうですね、随分とひんやりしまして、最高気温24度と、出ていると思うんですけれども、もうそれ過ぎた数字ということで、これから日中はね、24度以下、かなりね涼しい体感となりそうです。昨日との差もね大きくなっていますので、土曜日でねお出かけされる方、十分に服装など注意が必要となりそうです、雨の様子、あとは気温の変化、しっかりお伝えできればと思います。はい、それではよろしくお願いします。よろしくお願いします。ではここまで約3時間ウェザーニュースライブコーヒータイムをお届けしていきました。今日は休日という方もいらっしゃるかと思いますので、素敵な一日をお過ごしください。それではさようなら。
この後14時からはウェザーニュースライブアフターヌーンの時間となります。担当するキャスターさんお呼びしていきましょう。今日は松雪彩香キャスターです。こんにちは。この後午後2時からのウェザーニュースライブアフタヌーンを担当します松雪彩香です。この後も関東周辺特に雨が降りやすくなりそうです。番組の中でしっかりとお伝えしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今日はなんか、うん、ランチリポートが麺縛り、はい、麺縛りだったな、はい、確かに麺いっぱい出てたね。すごい麺がいっぱいあってでもこんなに麺っていっぱいあるんだって思えるくらい、うん、あんかけそば、あとはラーメン、 おそば、きしめん、きしめん、はい、とか、あと最後焼きそばもあったり、あとねいろんな麺があったんですけど、うん、どんな麺が好きですか？麺類ほぼ全部好きだけど。ですよね。どれも美味しいですね。どれも美味しい、うん、なんだろう、一番決めるの本当難しい。一番麺類の一番、うん、めっちゃ難しい。ちなみにラーメン食べますか？あんまり食べない。うん、あでも横浜市に住んでた時は、うん、家系ラーメンが横浜っていう麺だったから、そうですよね、結構その時は食べてた。家系行くんですか？家系行った行ったイメージない。学生の時ってことかな。そうそうそう、大学生の時。わかります。学生の時の方がラーメン私も食べてたなって思う、うん、そうだね、手軽ですよね。手軽だし、なんか1000円しないじゃない、いっぱい。そうなんですよ、そこです。そう、本当に手軽に、ね、安く、学生でも食べやすいですよね。ランチしやすかったですよね。これ珍しいね。そう、おむそば、タコサウインナーが乗ってる。そう、乗ってるんですよおむそばは食べたことありますか？焼きそばが関東多いと思うんですけど、あると思うけど、うん、あんまりね、あんま記憶にはないかも、うん、やっぱ見かけないですよね。見かけないな、うん、なんかのんちゃんこれ見ながら生き様の話してたねでなんか麺大好きって言ったらなんかイケメンも加わってきて、うん、普通に食べ物の話だけでいいのにイケメンはどうすか、そうしたらラーメンイケメン僕あイケメンみたいな、全然違うんだけど、しかもネタラーメンつけ麺僕イケメンだラーメンイケメンで並んじゃいました。2人出てきちゃったねえ、どうです、そのイケメンで、うん、私は反町さんが本当に大好きなんだけど。あ、そうなんだ、うん、そう、なんかあったりしますか、ハマったなみたいな。私芸能人にハマった経験がなくて、うん、そうなんですよね。そうなの、あんまりこうハマることなかったりしますよね。あんまりないけど、うん、でも舘ひろしさんとかすっごいかっこいいなと思う。わかる、渋くってなんか年を重ねるたびアップグレードされてないみたいな、すごいある。ずっと若さをキープしてるっていう意味じゃなくて、うん、そう素敵に年を重ねてるっていうところですよね。そう、別にこう年齢に抗うわけでもなく、美しく年を重ねてる人見ると、うん、おーかっこいいなって思う。わかります、大変わかります、ね、それがまた理想だなって自分自身もね、うん、性別違えど思いますしね、うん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 、ね、そんなところでした、はい、さあそしてお天気も、ね、お伝えしていきたいと思うんですけれども、はい、静岡県今日なんか大注目していきまして、うん、浜松市とこの伊豆半島と、うん、その真ん中にある静岡市で、うん、ちょうどちょっとずつ違かったり、違うかも、ね、あと一つ一つその発生してる雨雲も場所によって山沿いなのか伊豆半島なのか、この西部の浜松にかかってるものそれぞれが違うわけなんですよ。なるほどなるほど。そうで浜松本当に浜松すごい湧いてきてる感じ。湧いてるんですけど、うん、ここ湧いてるところの下が浜松で、こっちかこっちか。そう、うん、お洗濯ができるんですよ。できる。この方もリポートで一か八かで外干ししようと思うって。強い。強い。強い、ね、気持ち強い。なんで。でも、うん、なんかその時はちょっと心配してたんですけど、うん、こうやって見てみるといける、いけてたなて結構愛知のくくりみたいになってるもんね。そうなんですよ、ね、そうそう。でもやっぱりこうやって、ね、局地的に発達してる雨雲は注意が必要ということで、うんうんうん、お昼寝はねちょっと控えていただいて、はい、見守りながら、ね、お洗濯していただきたいなと思うんですけど、はい、まあ、そんな局地的な、ね、発生してる雨雲も見ていきました。はい、この後も、まあ、ちょっと今よく晴れているところも局地的に雨雲を発生する恐れありということで、うん、はい、天気変化が心配ですね。そうですね、特に降りやすいのは関東ですとか甲信の周辺なんですが、西日本の太平洋側
近畿南部ですとか四国ですとかざっと雨が降ることがありそうです。まあ、静岡浜松もねどうなるかちょっと追いかけていきたいとありがとうございます、はい、思います。大変嬉しいです。ぜひこの後のアフタヌーンもお願いします、はい、はい、よろしくお願いします。さあということでここまでウェザーニュースライブコーヒータイムの3時間お送りしていきました。浜松にもね注目していったりした3時間でしたけれども、ぜひこの後もですねアフタヌーンでも見ていただけるということなので最新の気象情報を確認しつつ素敵な週末をお過ごしください。それでは皆さんごきげんよう。この後5時からはウェザーニュースライブイブニングが始まります。では担当キャスターさんとお話ししていきましょう。この後は小川千奈キャスターです。皆さんこんにちは。この後17時からウェザーニュースライブイブニングは小川千奈が担当していきます。今日から明日にかけてのお天気についてしっかりと見ていきましょう。よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。いや、せんちゃんの X のポストでも知ってる人いると思うんですけど、はい、いつだっけ、一昨日、もうちょっと前、なんかもうね触れられないかと思ったネタを今回は。そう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 、実は私たちが色違いで同じ服を着てた日があるんです。はい、写真だけ撮ったので、はい、ご紹介します。じゃん、これ気づいたこといるかな。なかなかいなかったと思います。そう、私もコメント見てたの、うん、この日せんちゃんが、うん、サンシャイン、はい、で私がコーヒーだったんですけど、うん、ずっとコメント見てても、うん、お洋服について全然着てなかったから、そうそうそう、だからあやつさんのこの襟が意外と色違いって分かんなかったのかなと思って、うん、チャコールで。そうかも。なんか私あやつさんの隣で力みすぎて首がそう緊張して、なんか首がなんかすごい全然何も思わなかった。拡大しないでください。拡大せずに緊張してるんですこれえ、何にも気づかなかったよ。なんかもうやだ、こうなんか推しの隣でなんかいや、そうこれこのこれこれ戻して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 言わなきゃ分かんなかった。おかん全然気づかなかった。なんか緊張してみたいになってるってなったわけね。みたいな、そう、そう、これ実は地の色もちょっと違うんだよね。グレーと黒で、うんうん、襟が私が黒いから分かりにくかったんかもね。うん、でもあやつさんがプレゼントしてくださったんですこの服。そう、大丈夫、首映ってないよ、大丈夫そう、せんちゃんにこの色違いが似合いそうだなと思って。いや嬉しいです。だからいつもこれを着るときは、うん、あ、今日衣装協力いただいてまして、あの衣装協力 by、うん、彩香松幸さんっていうブランドなんですけど恥ずかしい恥ずかしい。彩香松幸っていうとなんか意外とあやつさんって分かんない方もいて、え、本当にそういうブランドあるんだみたいなあー、あー、なるほどね、うん、花江森みたいな感じ、越野純子さんみたいなそうなんですよ。またね次回番組が前後の時とかに、うん、ね、一緒に着られればいいなと。なんか珍しいですね、アフタヌーンからイブニングっていうのが、うん、あやつさんがまず久しぶりのアフタヌーンですよね。そう、でもクイズねちゃんと正解できました、うん、見てましたよ。もうこの辺のみんなスタッフさんたちもなんかこのあのルーレットいつから始まったの。私1回しか経験したことないですけど、でも今日罰ゲームなくてよかったですね。え、何罰ゲームあるんですか最近。今日のスタッフさんだとあります。何するの罰ゲーム。だからそのスタッフさんがキャスターごとに考えてくださって、前私引いたのは目玉の親父のモノマネです絶対嫌だね。あとは私引かなかった、その日当たったのは、うん、ターミネーターのモノマネで I'll be back って言ってくださいみたいな。こうやって沈んでいくやつえ、I'll be back とか、もう他のキャスターさん何やってるのか忘れましたけど。怖すぎ。あ、ジェスチャーゲームもあるんですか。あ、早口言葉も引きました。ダメでした私確か、よかった、うん、え、じゃあ今日もしかしたら私が不正解だったら罰ゲームあった感じですか、うん。盛りだくさんだったら今日なかった。なかった、よかった。
そうか、目玉の親父のあったわけですね、はい、そうなんですよ、せんちゃん、そうなんです。今日もしかしたら、うん、九州に妖怪がいたかもしれなくて、えちょっとこちらのリポートをご覧ください。見て、ここ見て、動いてないの。えだけど、うん、他が全部動いてるじゃない。なんかいますね、これ妖怪ブランコ揺らしみたいのが、はい、多分いるんじゃないかなと思って、じゃあ新しく辞典に載せないと辞典にはいないですか、ブランコ揺らしは。いないですねえでもなんかあの花子さんの本とかに出てきそうじゃないですか、今時の本に。あそうだ ね、 ね、誰もいない、これほら花子さんじゃないですか。花子さんってみんな遊ぼうよみたいな。そっか、公園とかね、楽しげな場所だから、うん、出てきちゃってるかもしれないよね。なんでしょうね、この仕組み。いや、わかんないんです。でこの時の平均風速見たら、うん、福岡の地点では平均風速5メートル、うんうんうん、だけどその他はもう矢羽に映らないぐらいだから、うん、すごい風が強いわけでもないし、不思議。そう、風が強かったとしても、うん、これだけ動かない。じゃあここにこのブランコ以外にみんな小さい子たちが最初座ってて、せーので走ってった、あで揺れが残ってる、そうと考えたい。ありえる。それでいきましょう。それでいいですか。それでいきましょう。きっとここにはね、数分前まで遊んでた子たちがいたんですよ。だから4時になってみんな帰ったんだね。お母さんに呼ばれて帰ったんです。本当だ、木、え木があんま揺れてないね。お分かりいただけただろうかもう一度ご覧いただく。そうそう、いやちょっと妖怪っぽいリポートが来ていたので紹介しました。不思議ですね、ちょっとぬかるんでますかね地面。そうなんですよ、うん、ちょっと九州もアフタヌーン中にどんどん雲が増えてきて、あとは関東なども雨が続いていました。この後花火の中継もありますよね。そうなんです、今日はちょっと一緒に花火中継、うん、スペシャルゲストの方と見ることができるということなので、はい、ちょっとその最初の数分どんなゲストさんが出演されるのか、ぜひ皆さん楽しみにしていただきたいと思います。え誰ですか。いや言えないんです。今日スペシャルゲストさんが来るということでみんな期待しないでね期待しないです。すごい楽しみにしています。期待しないでください、はいまあ、あとはお天気と花火と、はいうん、いろいろ見どころがありそうですね、はい、そうですね、うん、今日はあの東北の誇る大曲の花火と、あとは綾地さんの出身埼玉県の鴻巣の花火大会が2つありますの で、はい、ぜひこの後17時以降、ご覧いただけたらと思いますし、またその他お天気明日にかけて、明日の方が比較的お天気落ち着くところも多くなりますので、はい、しっかりとお伝えしていきます。ではこの後午後5時からよろしくお願いします。お願いします。期待しちゃダメですよゲスト期待しちゃダメですよ。いやだって周り見渡しても誰もいないもん私以外いないもんいないいない、私とせんちゃんしかいないもん。いるちょっと見当たらないですね。まあもしかしたらね、なんか妖怪とか来るかもしれないですから楽しみにしていてください。ここまで約3時間ウェザーニュースライブアフタヌーンは松雪彩香がお送りいたしました。では皆さん、この後も良い土曜日の午後、そして良き花火タイムを。ではムーンを担当されるキャスターさんをお呼びしていきましょう。時田瑞希キャスターです、よろしくお願いいたします。こんばんは。この後時刻20時からウェザーニュースライブムーンを担当します時田瑞希です。今夜から明日、そして週間にかけてのお天気も詳しく確認していきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日は2つ花火大会があって、鴻巣と大曲の花火っていうのがあったんですけど、はい、やっぱり花火といえばなんとなくみーちゃんのイメージがあって、あ綺麗です ね、 ねとってもこの打ち上がる様子が綺麗で、はい、お天気ちょっと心配だったんですけど、無事ねこれだけ綺麗に見られていたということでよかったなと。素敵ね、下からこうふわーっと上がっていく感じの花火なんですね、うん、そうですよね、うん、あ、一つ学びました。消え口っていうことは、あ、消え口、はい、消え口、花火の消え方ですよね。さすが、一斉に消えるのが、うん、こう消え口が綺麗とか
たりするんですよね。そうなんですか。確かさすがみえちゃん。いやなんかね、私もいろいろ勉強させていただいて、アイリンさんがすごく詳しくって、うん、そうなんですよ、いや消え口っていう言葉も今日は一つまた賢くなりました、もうだんだんこう秋めく体感にもなってきていますが、はい、今日ちょうどもうお鍋食べましたかっていう天気ニュース調査委員会をやっていました、はい、みんちゃんは今年の秋に入ってからお鍋食べましたか？お鍋まだ食べてないです。食べてないですよね、うん、食べた？うん、食べてない。結果としてもすごい食べてない方の方が8割超えということで、うんうん、まだちょっと暑いのかなと。そうだね、なんかあ、ね、うん、あ、水炊きとかもつ鍋とかも地元では有名なので、うん、もう少ししたらね、うん、そういうのも食べたいなと思ってるんですけど。そうですよね、うん、でもまだまだ暑いですもんね。あ、そうだ、暑がり仲間だった。そう、なんか最近もう30度超える日とか結構あって、うんうんうん、エアコンつけてるくらいなので私も、ね、なんか私だけなのかな、おかしいのかなと思ったらよかったよかった。30度超えたら皆さんつけてるんじゃないですかね。でも、うん、未だにつけてるコメントは来るので、うん、あ、そうですよね。そうです、そうです。もう今年最後のエアコンだったらいいなって毎回思いながら、うん、でもね、なかなか最後にならないんですよね、うん、なんかちょうど昨日テレビで見たんですけど、はい、その一回でも夏の冷房を使い終わったら、うん、冬暖房を使い始める前にお掃除した方がいいんですって。あ、そうだからまずお掃除のタイミングも難しいし、確かに、あともうちゃっちゃと衣替えもしたいんですけど。わかる、衣替えどれぐらい進んでる？いや全くしてないです。全くしてない。カーディガンもまだ出してない。あ、そう、私もノースリーブは一応もうしまって、そう、あれ、みーちゃんは違うの？いや私はね、もう季節感のある服装がしたくて、秋服が着たくて、うん、そう、もうさすがにノースリーブはしまっていいかなって思ったんですけど、でも服装予報だとまだノースリーブとか出てきてたりするので、完了は全然できないですね、まだ。難しいですよね。なんかできるのであれば早くやりたいんですけど、ねえ、タイミングが難しい、本当にタイミングが難しく、この後もちょっと、でも1週間でこの先見ていくとちょっとずつ最低気温にも変化が見られてきそうということが分かりました。はい、そしてとてもね、綺麗な花火大会もあったイブニング内でしたが、こんなリポートが届いていたタイミングでもありました。はい、静岡県浜松市南部には大雨警報と洪水警報が現在も発表されていて、急に土砂降りになってきて、こう秋祭りに行かれていたお孫さんと娘さんを迎えに行ったっていうリポートだったんですけど、はい、本当に急なタイミングで降ってきたこの土砂降り、もうしばらくは静岡、愛知などでも雨心配ですし、あと明日にかけてのお天気も気になりますね。そうですね、静岡県内は雨が強まっているところがありまして、この先も東海や関東エリアなどは空の変化に注意が必要なところがありそうです。この先のお天気も含めてアプリではないですね、ウェザーニュースライブムーンからご確認ください。はい、この後20時からよろしくお願いします。よろしくお願いします。ここまでウェザーニュースライブイブニングをお伝えしていきました。今日はいろいろとお天気ニュース調査委員会、そしておかえりメール返信などありがとうございました。この後もみーちゃんと素敵な夜をお過ごしください。それでは皆さん、ごきげんよう。